ちょっと待った、殺人は違法だぞ。ましてこんな綺麗な嬢ちゃんに引き金を引けるやつなんている？ああ、もしかして今俺が主役とか、この銃のせいか。悪くねえ銃だが、こいつで人の命を奪うのはごめんだ。あんたらのトラブルに首を突っ込むつもりはねえ。じゃあな。じゃ、まさかあんたが見せたかったのってこれ？ああ、君も知っての通り、ここはただの夢だ。たとえ夢の中で猿になったとしても、現実の肉体に生理的な対価が起こることはない。彼はその鋼のごとき強靭な精神力を持って、より貴重なサンプルとなったのだ。彼の精神は壊れなかった。そして今ここに立っているのは猿でもなく巡回レンジャーでもない。今の彼はまだ故郷が無事だった頃、何不自由なく草原で暮らしていた過去のブートヒルだ。不完全な対価、実に興味深い。記憶から推測するに、ブートヒルが初めて盗賊を撃ったのはこの状態から約10年後のことだ。なんと奇妙なことか、スイートドリーム劇団にしても私にしても銃を持った彼の前では無力そのものだが、彼は撃とうとしない。引き金を引く力は体ではなく心に宿る。ただの子供の彼はまだ人を撃つ覚悟ができていないのだ。さてカウボーイ君、こちらへおいで。共に最後の課題を完成させよう。原始博士の味方をする巡回レンジャーに、培養によって生まれた裏切り者、また素晴らしい論文が書けるはずだ。